お疲れ様です。こんばんは。なんかさ、まだ分からんねんけど、年末年始を目前に体調を崩してしまったかもしれへんくって、なんか紅茶とかさ、飲みすぎたからかなっていうのを信じてるんやけどさ、なんかちょっと久しぶりのこの感じみたいな体になってる今。でも病は気からっていうから、ここで風邪じゃないって信じたら風邪じゃない可能性もある。ので、まあ、ちょっと弱気になってる説あるけど、まあ、ちょっと様子見つつ。や、わからん。なんかもう長らく風邪ひいてないから、なんか熱出るみたいなことあんまなくって。最後に風邪ひいたのガチでなんか、1年ちょっと前ぐらい？ 1 年ぐらいは風邪ひいてない気がすんねんけどな。あ、でもなんかちょい風邪ひいたか。なんか鼻が詰まってますみたいなのはなったな。から悪化しやんことを願いながら、あと仮想通貨が上がることを願ってます。これ売るか迷わん。1087やけどさ、ここで2回上がってるから、これもう1回上がってくれへんかな。もう一声頼みたい。シロさんこんばんは。ジャンゴさんこんばんは。ヒデさんこんばんは。ドラネコさん、アメンマこんばんは。ラトトさんは今後です。ユタケこんばんは。ヒデさん、あれ？わからんくなってきた。 こんばんは。黄色さんこんばんは。昨日もね、結局バタバタしてクラフトできひんかったんよ。で、ズズさんのヘリコプター修理して、ズズさんにお金いっぱいもらって、溜まってた請求のお金払って、その後寝た。ので、銃も作らなあかんけど、まあでも別に急ぎっていうわけでもないみたいな。めっちゃ盛り上がってる。建築バイトやってるの久しぶりに聞いたな。多分そうやろ、あそこ。でももう言うてな、何しようかなって感じ。銀行って。おはようするか。おはよう。どっちやろ？ 1 号かな？ 2 号かな？ゆしとさん、おはまれ、おはよう。今日、ここから私の年末カズライフが始まる可能性を秘めてる。出てそう。車が悪い。あ、ありがとな。あれ？こんに似てちるやつだ。は。いつも間違えるんだよな、我が輩の同僚と。お疲れじゃん。お疲れ様です。カレンさんですうん。か？ね、いつも見間違える。なんか前間違って、そこから結構髪型とか変えたんですけど、いや、でも割だといぶ寄って前まだす。いい。全然後ろ姿はまんまやね。嘘。あれ？でもね、服のセンスはね、こっちの方がいいね。最近流行ってるみたいです、このあ、そうなんだ。ニーかカ。わいいね。はい。なんか脇尾さんもあったかそうですね。我が家ね、もうずっと寒い時にいたからな、時代に。ああ、そうなんや。そうなんだよ。てなんかか、さ、はい。何着てるかわからんと思うけどさ、はい。楽天ポイント何使うの？何言ってるか分かんないんですけど、直線機がちょうど壊れて、そこに費やすしかないかなって思っなてるまほどす。ね。でも結構あれ罠っぽくて、はい。お、ごめあんれらね。しいよ、どうやら。なんだっけ、一気に50万ポイント使えないかも。なんかダイヤランク？ランクがあるって楽天のやつって。そうですね。そう、なんかダイヤランクじゃないと一括で50万ポイント使うの。ダイヤランクです。ええー、意思しだよから我が輩さ10万しか使えない一気に。う。はい。じゃあ、そ高い買い物はできないですね。あれ、でも、あれって1人当たり50なんですか？そう、ほんまに？やばくない？やばくない？やばい、やばい、やばい。やばくない？嘘 や。あ、そうなんだよ。直線機以外も買える。やった。よかったね。
ありがとうございます、神情報。楽天ってダイヤモンド、なんか、なり方は分かったんだけど。はい。まあ、どこにかでできないもんかね。あんまり使ってきてない。うん、もう使ったことない。あ、そうなんや。なんかあの、何のことか分かんないですけど、うん、5か0の日にお買い物すると、うん、なんかあ、そうなんだ。割といい感じです。あとあの、買い回り、うんうん、買い回りセールっていうのがあって。あ、なんか見たわ。そう、なんかあの、いろんなお店でいっぱい買ったら、うんうん、なんかポイントぶち上げみたいなのがあるから、うんうん、ポイントの買い物につくか分かんないんですけど、うんうんうん、あ、じゃあそれをして、はい、貯めればいいのか、我が輩も。いろんなところで買ってみたいなのすると、うん、なんかいいことあるかも。よし、危ねえ、まだ参る。よかったよかった。楽しみだな。楽しみだよね、50万ポイントね。ありがとうございます、その情報。こちらこそ、こちらこそ。お気をつけて。よかったね。50が割られると思ったらマジか。わ、ありがとう、楽天さん。一人50ってやば。ありがとうございます、ラクデンさん。見ていただいてることを願って、楽戦機と他に自分のもの買います。でも買い回りにポイント関係ないかも。ドヤ顔で言ったけど。熱っ。もうそれだけで今日熱上がるわ。私熱出んのかな。あ、白川さん、仕上がりすぎてしまったな。え、あ、ちゃうわ。なんかあの前かがみの人に見えた。はい、もしもし、まる子でーす。おはよう。おはよう。いや、ちょっとさ、うん、今さ、コンビニ強盗やったんやけど、うん、あのなんかさ、奥で何やるか知ってる？うん、あれね、うん、うん、多分別に不具合は起きてないよ。できないの？なんか、うんうん、え、ガム見た？ガム。ガムって何？な、うん、レジはわかるんやんな。うん、そう、レジはわかる。レジとあと、最初の絵合わせパズルみたいなのもわかる。ガムがあるんよ。うん、入って、うん、パソコンとガムがあるんやけど、2箇所。うん、で、うんうん、ガムの方をまず心の上で見たら、うんうん、ガムの中から結構低い確率でパスコードみたいな紙が出てくる。ほうん。で、そのパスコードの、お、大丈夫？うん、うん、大丈夫。パスコードの紙が出てきたら、うん、あの優勝、もうそのコードに書いてある数字を金庫に入力するだけで中身が取り出せる。うんうん、ああ、じゃあ運なんだ、あれ。そう、でもガムがなかった場合が、そのもう一個のパソコンの方を、USB、トロジャン USB やっけ、使って、ハックしやなあかんないけど、うん。で、それはなんか絵合わせ、絵合わせっていうか文字合わせパズルみたいな感じだけど、うん、それが終わっても、うん、結局3分ぐらい待たんかったら、コードみたいのが発行されへんの。え、じゃあ警察来るじゃん。そう、3分も待てられへんやろ。あー、じゃあガムあるかどうかを祈るゲームなんだ。うん、割と私はそういう認識でやってる。なるほどね。から、レジからしかお金取りやんから、コンビニは渋いよねって言われてる。渋いよね。130とか140ぐらいだよね、うん、先生。そう、なんか外で隠れて戻るみたいなのもさ、まあちょっと、やりづらいと言いますかっていう感じやから、はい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 、もうほんまに中で待つか、うんうん、みたいな感じになってくるんちゃうんかなって。で、美味しいのが金庫やから。でもさ、うん、やってからだいぶ時間経ったから、どこのコンビニもう一回行けば届くってこと？なんていうんやろうな、うん、なんか、うん、私はそう思うだけかもしれへんけど、うんうん、一度離れた犯罪現場に戻れない気がするなーって。あー、なるほどね。そんな感じね。そうそうそう、なんかそんな気がするから、うん、結局そう、中で待機するとかしかできひんなっていう。はいはいはい、そうそうそう、なるほど、オッケーオッケー、ありがとう。激ムズよ。いやマジで美味しくないね。やろ。やったらまあ ATM 引っこ抜こうかなとかさ、うん、そうだよね、うん、うん、そういう感じ。オッケーオッケー、ありがとう、うん、頑張って。はい、またね。またねー。はい、誰だ、捕まった人？
なんか元気になってきた、血がたぎってきたわ。50万ポイントの情報で何でもできる気がする。銀行強盗やるか。仮想通貨が下がってんのが具合悪い。あとはもうこれだけ。はい、なんか忙しそうですね。楽行くか。はよおはぁ。これ今日25でいいんかな。これ 0.2525 にしてるべ。そうそうそう、迷ってんけど。まあいいんじゃない。血のチョコさんもさっきいたはずだけど。あ、ほんま？なら大丈夫や。例えば無線全然喋ってないな。なんかさ、今後のこととさ、なんかそのニードちゃんが入りづらすぎるから、この流れが。そうだね。そう、合流できる環境みたいなのをちょっとできれば整えるためのお話し会みたいのタイミングがあったらやりたい。そうね。あと母ちゃん入れたい。うん、わかる。なんかその辺の話も、あと半グレの話も一件ある。オッケーオッケー。だからそれ、角さんチョコさんも言ってたわ。こんにちは。ゴミを朝寝に来ただけの顔。あ、なんかレギオン周りピポピポ、あの2台ぐらい走ってた。俺銀行ごとし、瞑想入ってきます。了解。私も行きます。瞑想に行くみたいな表現になってしまったな。なんか落ち着いて、必要以上にテンパらずにお話できる人が増えてちょっと嬉しい。言うて気抜いたら召されるけどね、アングレなんて。痛んでる。ヒッキーさんこんにちは。あれ言った？言ったかも。見逃してさ、おはよう。え、何買おうかな。食洗機と、もう食洗機10万としようじゃん。食洗機と、でも40万のもんでも買えるんやで。え、パソコン。食洗機とパソコン買っても許されるんじゃない？現代のパソコン40万ぐらいやろ。食洗機とパソコンやろ。食洗機とパソコンでめっちゃ幸せな2024年を手に入れるよ、私は。救急隊も2台行った。あ、でもあれだな。あれ？どうしましたか？人質でしょ？行きますよ。いや、ギャングの方ですよね。いや大丈夫です。あのうちはアイリスなんで大丈夫ですよ。絶対大丈夫ですか？左になったりしません。そんなんで左になったりしませんよ。抹殺されませんか？抹殺されません。手錠持ってないですけど大丈夫ですか？手錠持ってない。あ、じゃあちょっと一旦うち寄ってくれる？手錠貸し上げるわ。あ、手錠あるかもなんでちょっと見てきます。あ、でももったいないからいいよ。あげるあげる。
いい。でしょ？浅いんでしょまだ。あ、半グレ歴ですか？うん。120日ぐらいです。長くね？ちなみにお名前聞いていい？ちのまる子です。あ、ちのまる子さんね。はい、お世話になってます。はいはいはい。はい。うちの会社寄ってくれるじゃん。はい、わかりました。うん。何かやることありますか？どういうこと？いや、冒頭にあたって。冒頭にあたって。冒頭に当たってですか。はい。そうですね。まあでも一旦ちゃんとガソリンは入れておくことぐらいじゃないか。わかりました。そうですね。うん、ちょっとない。じゃあちょっと待ってて。はい。ちょっとちょっとギャングの人が人質になるって言って乗ってきて、なんかいろいろ起きてるからあれできません。崩壊。気をつけて。降りないとね、私ね。はい。なんで逆にそんな長いことハングレやってんの？なんでですかね。いや、もともとギャングに憧れてハングレにはなったんですけど、ああ。なんか、なんだろう。その、色がどうとかあるじゃないですか、そのギャングに入るにあたって。色？なんだろう、そのギャそれぞれのギャングの雰囲気がとか、でもそういうのを知る機会って半グレしててもまああんまりなくて、あのガソリンだけ入れます。で、ね、じゃあ各ギャングの特徴を説明していこうか。あ、でもそれで、うん、100日目ぐは言い過ぎか、入りたいところができたんですけど。はい、で入りたいですっていうお話もちょっとしたんですけど、ちょっと今はっていうお返事をいただいて、でまあどこ あんまりこう、うん、なんだろう、そこ以外に言ってなくて、どこに入りたいっていうのをあんまり人に言わないようにしていると言いますか。はいはいはい。でも入れんかったんやろ、どうすんの。まあなんか今失恋したばっかりみたいな気持ちでハングルやってる感じです。なるほどな。はい。どういうところがいいの。どう、うん、でも銀行とかは好きなんで、なんか犯罪は割と幅広くできたらいいなっていう気持ちは。あ、そのどういうギャングがいいの。どういうギャング、なんか、うん、あれじゃなくてです。あ、ちょっと一回入ります。ああ違うお迎えでした。なんか結構ビビっちゃうんで私が、うんうんうん、まあ、なんか自分が自分でいられたらいいなっていう気持ちはあります。あとはその犯罪やらないようなところもあるっていう噂を聞くんで。あるね。はい、まあなんかそれはちょっと違うのかなっていうのと、うん、うーん、はい、そんな感じです。そのちょけるちょけないとかもあるやん、言っちゃえば。はいはい。例えばうちで言うとさ、なんか ATM をいっぱい並べて、はいはい、1台600万、はい、そうです。400万やったっけ、400万で買って、はい、なんか当たりが出たらそのもうちょっとほら600万とかになったり800万とかになったりするけど、はい、外れだったら420万みたいな。はい。これそれはチョケすぎとかさ。あ、いや別になんかそのやり方に関してはそんな、あ、そうね、はい、なんかそんなチョケたくないわけでもないみたいな。なんかたまたま何大型持った状態で瞑想行っちゃって、はい、あの消えちゃったから、はい、あの戻ってくるまでに消えてないことにして全員黒い服着て心なきのふりし始めるとか。なえ、それアイリスさんですか。
そうちやね。あ、なんか全然そういうイメージなかったです。結構なんか楽しくやってはるんや。へえ。あ、なんか飛行場でみんなでロケットリーグごっこやったり。飛行場で何使ってですか？ロケットリーグ。ボールいりますよね。あ、警察の車を。なんかそんなこうレギオンとかで見かけないですけど、こういう生き方をしてはるんですね。そうね、レギオンはあんまいないかも。なんかジョーカーさんに街に来たばっかりの時にお世話に乗って、うん、なんかちょっとあ、でもその時も割と人質3人連れて銀行強盗してはったな。あ、なるほど、はい。あれかな、レギオン行くんじゃなくて暇な時間あったら警察署で遊んでるかも。え、警察署襲撃ではなく、あ、ちょっとそろそろじゃあ失礼します。普通に、はい、普通に宿直室とか普通に警察署の中で食べてたりみたいな。あ、飲み会してありました？あ、はい、しました。あ、噂には聞いてます。警察署でなんか飲み会してるギャングがおるっていう。第二の実家みたいな感じなんで。行く頻度は多いけど。うん、そう、そろそろこたつ置いてくれんかな。あ、こたつないんですね。警察署こたつないよね。なんか置いてそうなイメージ。ツリーはありました？うん、ツリーはあった。あ、ツリーは置いたけどこたつは置かんかった。なんかツリーの材料一緒に取りに行ったし。ツリーって材料いるんですか？あ、そう、いるいる。え、そうなんや。木材。なんかそういう感じではない。ツリー自体を探してきて、はいはい、飾りを探してみたいな。それはなんか一から作るわけではない。いや、なんか木組み立てるみたいな感じかなって。こういうことは割とされてるんですか？こういうこととは、半グレの車に乗っていただくような。たまにね。あ、そうなん。善意、善意ですか？暇つぶしやね。あ、お暇なんですね。はい、暇ですね、今。なんか警察結構多いから大型とかしてはるんかなって思ってたんですけど、今のタイミングではないかな。なるほど。レギオンでは、あれ、ハンさんですよね。はい、そうです。あ、ですよね、あ、来た。なんかレースの時に。あー、そうよね。はい、よくお見かけしてます。じゃあ、はい、私もギャングに入りたくてそこがダメだったらうちにおいで。ありがとうございます。いるよ。おるか。何人います？人質もおるか。あのやめます。人質の人が。本当に人質か。いていただいてます。うわ、出た。出た。いいのか、こいつ人質にして。いや、ダメなんです。ダメなんですけど。多分ノリで抗争が起こるぞ。ノリで構想しちゃえばいいじゃん。怖いこと言うのはちょっとやめていただいて。もう命ないな。ある。どまい。大丈夫、守ってください。次の構想のルール、街中から俺を探せとかにしよう。ははは、隠れんばいなんか。あ、じゃあそういう感じで。人質の解放条件はなんだ。人質の解放条件は増援なしで。いや、待って、人質はどうやってもいいから。解放状況なしだ。いや、そんなことは起きない。人の命大事。いいの、神子だ。俺と共に魔の2週間を生き抜いた仲じゃないか。確かに。よし、動員なしだ、飲もう。動員なしだけでいいのか。動員なしと、3分間アタック禁止でお願いします。もう捕まる捕まらんより今後の命が心配や。よい、あ、めっちゃ滑っ。アイリスにチクっちゃおうかな。ねえ、やめて。アイリスにチクっちゃおうかな。
滑る。いや、それアンさんが、アンさんが見て喋んないわ、喋んない。とっても真面目な銀行強盗。あ、あ、舞台の場所が分かんない。よかった。よいしょ。もうずっとついてくる。ピョンできるとこか。とりあえず報告だけ、山田海域は消し続きませんでした。一生ついてくるもん。パターンかーい。どこに、どこで、わかんないぞこれ。わかんないぞこれ。おっと、うまいな、うまいぞこれ。どっち行ったんだこれ。きれー、登れないここ。待て、これは一旦フリップした方が早いのでは。中組、頑張ってください。にはわかる。どうせこの中いるんだろう。いても絶対わかんないだろう。
いや、ここで消えたもんだって。この中いたとしてどうやって見つけるんだよ、これ。レーザーで洗う。当たってない？いたずるんじゃん、それは。当たったテーザー、ハンサー。近づいて R 金をしたらボコって言うやろ。確かに銃持ってたし、殴ってもよかったな。撃ってなかったよ。本当に撃ってなかった。持ってるね。うるさ。ちゃんとついてくるもん。任せなさい。困るな。精神攻撃が良くなかったな。食っちゃおうかな、アイリスのボスに。そんなことしない。守秘義務守秘義務あるな。ポッと出ちゃうかもな。出ないな。出ない、出ない。ミコダはチェイス上手くなったな。恐縮です。だいぶ見ま見違えたよ。ヒゲロに乗ってた頃なんて全てが2秒で終わってたのに、悪い方向に。確かに。ジャグラー乗って思ったのは、ビゲロはクソってこと。あ、ビゲロはクソ。見た目は本当に好きなんだけど。ハンさんはレギオンか。あ、いいよ。大変失礼しました。ありがとうございました、お兄さん。お疲れ様ね。失礼します。物腰引く。犯人なのに。いや、ハングレはギャング怖いんすよ。ハングレなんだ。ハングレですよ、もう100日以上。100日以上以上ハングレですよ。ハングレでグループ作ってさ、いてー。なんかやろうぜ。そんな無責任にさ。怖いんよ、ギャング。ハングルやめたらいいのに。え、いやー、まあちょっと、じゃあ分かりました。じゃあ、まあ仮にということでいいかな。じゃあ分かりました、それでいいですよ。すごい濃いのがいるね。濃いのがいるからこっちで、まあ、見学したい。いや、まあいいですよ。じゃあそれで、うん、もう本当に僕が後でまあちょっと潰すんで。潰す？俺に潰せばいいっすよ、ね。意気込みがすごいな。なるほど。やればいいっすよね、俺が。でも名前白そう。オールインを潰す、すごいな。やばいっすか、もしかして。今のやばい。でも実際オールインの人は脅されてたらしいですからね。まあまあそうだよね。はい、もしもし。そうっすよね、まあ震えて、まあ僕に従ったみたいな。はい、言ってました。脅したぐらいだもんな。うん、まあ、すごいわ。そうっすね。チョコさんおかえり。ハングレか、じゃあ行こう。なんか気休みがいいです。最近ハングレあるあるなんて。篠さんがなんか、ギャングとなんかゴタゴタみたいな話を聞いて、はい、それ以来無線が途絶えた。経路にするしてるんだけど、やめた方がいいぞ。どこですか？ちょっと名前ちゃんと話します。オールインのアジト。篠さんなんかあったのかも。どこですか？今現在進行形なんかやってる。TY の道路挟んで反対側。さっき34だと思うんだけどね。ギャング一人にどうたらカータラーみたいに言ってる。ちょっと俺、いや、つぶさんないけ、あれ、もしオールインの人が外で、仲良くやろう。ちょっとやばめかも。そうですね。いやいやいや、仲良くアジトがあるの。ちょっと待ってほしい。みんなに仲良くしろ、一旦。ちょっと待ってか。オッケー。一旦この檻から出て。会計さんは情報知ってるんですか？お前やめとけよと思って。そう。そう伝えといたんだけど。ちなみにさ、ほいほい。車取るだけだったら雪玉でもできるって知ってた。いやいやいや。一旦みんなでご飯行こうじゃん。雪玉でもできるってどういうこと？じゃあみんなで話せば分かるんだ。幸せになれる。で鍵取れる。なんかいろんな情報が耳に。ハンドガンいらないってこと？ごめんなさい。罰金は送ったよ。はい。ごめんなさい、打って。じゃあ謝ってるよ。打ってごめんなさい。ごめんなさい、しなさい。誰にですか？ハンさん、ごめんなさい。電話来てるの？確かに。一番最初に言うことがあるんじゃないですか。はい、あ、殴ってすいませんでした。はい。そうですよね。はい、すいません。普通に僕死んでるんですよ。え？ごめんなさい。ちなみにその、なんで、何ができなかったんですか？警察に何かあったんですか、昔。マジで神状態。はい。
みこださん、眩しいなと思って。ハンさんの連絡先教えてください。眩しかったんで、ちょっと血で、まあなんか、なんて言うんだろう、眩しくないようにしようかなと思って。わびの連絡をしたい。ガチでいらないと思う。ごめんなさい。あの人ね、ギャングのくせにね、たまに人自身になってるの見るから。いや、意外なんだよな。大丈夫かな。たまにね、あれ人質いるわ、みたいな感じで見るじゃんね。ハンさん出てくる時あるから。怖いよ、ほんと。ギャングですよね、みたいな。その人たちやられたことないから大丈夫。うん、一旦やめましょうか。本当？誰もしばかれてない？まあアイリスはそういうことしない。あ、なんかここら辺すごいし、なんかこの辺、あ、そうなの、こんな感じなんだ、警察って。体験入部、体験入部、受け付けてます。体験入部、受け付けてます？体験入部。あ、ごめんなさい、じゃあ見てご飯食べます。体験入部、警察官になりたいなと思ったもん、俺。警察官になりたいっす、俺。なります。あの、鍵閉めてもらって、で、いいよ。一緒に行く？警察官になりたいんで。みこださん一緒に行くか。ね、ワルさん、一緒に送ってもらって。ワルセパー来るわ。体験入部したいかなと思って。また捕まったんか。違うよ。体験入部ってことで。今日は良くなかった。え、なに？いて。バイバイ。なんでそんなことすんの？ありがとう。犯罪者じゃん。にぎやかがすぎるやろ。でも逆にさ、あれじゃない、みこださんの弱みにはなんないのかな。オールインの人にさ、アジトピンポンってして、警察のみこださんがアジトの場所を教えてくれたんで来ましたって言ったら、道連れにはできるな。道連れにはできる。意味わかんないことしたいやつにさ、ここにさ、アジトがあるって警察のみこださんが言ってたからさ、ちょっと行きなって。いや、それはあれやな、アジトの場所って隠すんじゃない？そう、私は思う。やから、まあここがアジトか分かれへんけど、シャンクスさんの名前が書いてある建物たまたま入ってしまった時はなんかもうぶるったし、アイリスさんのところも一応表向きはあれやん、タクシー会社やろ。でもそれは関わったから知ってるだけやし、もうあっこなんか分かれへんけどね。でもあっこがこう利用してる場所っていうことは知ってるけど、うん、天草さんに聞くか。いや、でもなんかやっぱり一線があるんよ、チェイス。なんか勝手に事故る人相手やったら今ので負けてたと思うけど、結局ああやってちゃんとついてこれるタイプの人はなんか凝ったことをやったり、そのミス全然ない運転をせんかったら負けやん。普通にみことさんの方がチェイス上手で負けた。私の精神的なあれがどうとかっていうのを置いといても、みことさんの方が成長しとる、のまる子より。よかった。でも基本は優しい、ハンさん。それは知ってんねんけど、海木さんの件があったからな。プルになってしまったな。どうにかしてお金を送りたいな。そんなお金いらんのやろうけど、いつも人質にしてる人にはお金送るから。うん、白い人以外にはな。普通に送りたいねんけど、なんか今日もういろんなことが、いろんな情報が脳に入りすぎて。いや、でもなんか心強いな。いや、なんかね、そう、ほんまはその自分がなんて言うんやろ、尊敬的な意味合いでついていきたいって思う人に、なんか
がいるところがいいっていうとこまで言いたかったんやけど、あの言いかけるとこまでは言ったんやけど、シャルウィーダウンス、シャルウィーダウンス、こんにちは。あ、すいません、こんにちは。お疲れ様です。どうも、こんにちは。ちのまる子です。あ、どうも、はい、はじめまして。どうも、あ、ちのまる子さん、どうも、こんにちは。あ、こんにちは、お疲れ様です。はい、あのこれ僕は初めてあのここに入ったんですけれども、あ、はい、はい、あのどうしたらいいんですか、これは。そのオレンジの人にお話しして、はい、話しかけて、はい、30分ですか、もっと少ないか。あ、なんかちょっと少なくしていた、あの猫かぶったら少なくしていただいたみたいで。あー、よかったよかった。そしたらなんか、はい、あのこの矢印みたいなところで、あ、一生懸命働くと時間が減れま減ります。え、なんかむずくない これ何え、あの緑じゃない、青いところでいいよ。え、押してるのに。あれ、あの今日初めてなんですか、犯罪。いや、初めて犯罪しました。初めてじゃないですけども、初めてっすね。あー、捕まったのがみたいな。はい、え、はいはい、何したんですか、ちのまる子さんは。あ、銀行強盗で。めっちゃ悪いじゃないですか。え、悪いかな。え、何したんですか、逆に。いや、僕はまあ殺したっすね。え、ポリス面を。悪すぎません。いや、全然俺はそんな、こんな全然ダメだ。なんか俺押してんのになんかダメだこれやんなくても大丈夫ですか。あ、時間を待てば大丈夫。あ、そうっすよね。じゃあもう適当にやってみますわ。なんか困ったことあったら全然俺あのぶちかますんで。半グレっすか。あ、半グレです。あ、そうっすね。じゃあなんか困ったことあったら俺マジ全員あの警察もぶっ殺せるんで、はい、怖いもんないじゃないですか。でもあの捕まったら、まあ、とにかく塩らしくしとけば、うん、多分優しくみんなしてくれるんで。まあ最初のうちはきっとね。あ、そうですよね。まあそれでまあ一旦いけるかなって感じですね。なるほど。え、もうそれやったらそのギャングの人とかから依頼を受けて、はい、なんかあれじゃないですか、お金とかもらえるやったら。そんなことできるんですか。いや、どうやろう、なんか逆に名前切ってしばかれるかもいいけど。マジですか。関係値があれば。でも俺は多分あのなんかオールインっていう方々ですか。うん、はい、方々にちょっとあのやらされたんで。あー、そうなんや。はい、なんか借りがあるんで、まあちょっとまあそれ言えば多分お金多分くれるんで。お金っていうか仕事くれるんで。あ、なるほど。はい。最近町に来はったんですか。いや、あの1年前に来たんですけど、はい、まあ、1年間空いてて、お久しぶりに来はったんや。そうです、そうです。それで1年前も1ヶ月間しかあのいなかったんで、結局もうほとんど今本当に初心者です。珍しい。そうなんですよ。なんかちょっとこの町、まあ、牛耳っちゃおうかなと思ってるんで。なるほど。なんかやりたいことあるんですか。まあ、それはもちろんなんか普通に、まあ、ギャング、まずギャングになってで、うんうん、で警察全員まあ滅ぼして、はい、でまあこの町の王になっちゃうかなみたいな、ね。おー、いや、いいっすね。野望大きくて、うん、そうですね。なんかあるんですか、ちなみに。いや、私もギャングに憧れて半グレ始めたんですけど。まあ、そうっすよね。まあ、はい、いろいろとうまくいかず、もう100日以上半グレをやってます。あ、そんなやってるんすか。そうっすね。先輩ですね、じゃあ。半グレの、半グレのことしか分かんないですね。そうなんですね。じゃあなんかちょっと困ったら連絡させてください。はい、あ、はい、こちらこそ。はい、え、あれですか。そうなんですね。あのですか、恨みがあるんですか、警察に。まあそうですね、ちょっと輝きすぎてるんで彼らは。あー、なるほど。調子乗っちゃってるんで、まあ、僕がちょっと教えてあげようかなじゃないですけど、はいはい、まあね、この治安守る、この町の治安守るためですね。ああ、いいですね、うん、あのキーモトってやつ私嫌いなんで。わかりました。じゃあ徹底的にやっておきます、ね。はい、仲良くしてください、キーモトさんと。はい、わかりました、はい、ちょっとお金出ないんですけど。え、もう終わりました。わかんないっす。終わったら、終わったら右側に終わったよみたいなのが出ます。あ、そうなんですか。まだ、はい、あ、なんか他のとこでもなんかできるんで。はい、あ、そうなんですか。やっぱやめるってこのオレンジの人に言ったら。あ、オッケーです。他のとこでもいけるかも。あ、そうなんですね。結構広いな。ね、あとどこで何ができるんやろ、あんま知らないんすよね。100日目でもあんま分からないですか。そうですね、なんかもうずっと筋トレやってます。100日間筋トレ、もうかなりムキムキですね。じゃあそうですね、多分あのハングリーやめてボディービルダー目指した方がいいっすね。確かに、なんか筋トレじゃない時もあったんですよ。あ、そうなんですね。お料理する時があったんですけど、その時は一生懸命。なんですか先輩。はじめまして。こんにちは。はじめまして。どうも。もしかして、え、ラウル君
ハル君って最近違います、1年前に一旦1年ぶりに来たんですけど、この町に。何ですか、名前が分かんない、見えなくて分かんないんですけど。あ、人を迎えに来ました、僕は。あ、そうなんですか。はい、僕も迎えに来てくださいよ、そのまま。僕も、僕も乗せてください、そのまま。あー、お金取るよ、タクシーだから。大丈夫、もう出れるんですか、これ。これはケーキがあと何分かによる。そうっすよね。ここなんかできないんすかね。ここできるよ、そこのスタッフオンリーところ入って、おっさんにいいの筋肉で話しかけて、なんか飯がかりやらせてくださいって。筋トレがやばいっすね。飯やばい、飯やばいっすね。ちょっと飯でも早いよ、出れるまで。出れるまで早くなるよ。そうなんですか、うん、いいの筋肉じゃないといいけど。早い、飯しか勝たんのよね。飯しか勝たん、人間を構成する上で飯は一番大事。パパはそれは確かに、ね、中止しちゃった、間違えちゃった。なんかE の筋肉の丸いっていうのが、残り3、残り3ってなんですか。あんまりうまくいかないらしくて。残り3分ってこと。あ、そういうことですか。あ、E の丸のやつ。あ、たまにね、できない人いるよな。あ、それでかな。はい、もしもし。あ、どうした、泡が早い。これ何、あ、これか、これか。え、うん、何これ。あ、V8 までしか。おい、こいつなんか、もうなんか踊ってるだけじゃん、これじゃ。え、いきそう。てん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 。あ、いけます、大丈夫です。あ、よかったよかった、大丈夫です、大丈夫です。 V8 にもいろんな種類出たよ、これ。押してるのに裏切られた気持ちです。裏切られました。一旦終わりにしたらいいのか。なんか何なんだろうね。かわいいし、はい、てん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 、はい、はい、終わり。お疲れ様でーす、はい、おしまい。はい、お疲れ様でーす。出口こっちです。はい、初プリズンらしいです、ラウルさん。そうなんですよ、何もなくなりました。結構泣いてます。これって返してもらえないんですか。どういうこと。荷物。あ、荷物帰ってくる、帰ってくる。あ、よかったです、よかったです。ここまっすぐ行って、はい、おばはんに話しかけたら出れるから。あ、こっちですか。そうそうそう、はい、こっちですね。あ、この人ですか。そうです。はい、わかりました。おお、ありがとうございます。よし、パッと帰ってきたんだ。あ、帰ってきました。これは乗ってもいいですか。じゃあ一人トランクね。トランク、あ、いいですよ、行って乗れます。トランク、どうぞ、行ってください、行ってください。日の丸子さん、行ってください。え、お迎えあるんです。いや、もう自分がお迎えに行くんで大丈夫です。自分がお迎えに行く。違う違う、わかんない、これ。あ、行けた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 、行けた。失礼しました、お邪魔します。うめぇ、手あげて飯食うのうめぇ。バットは募集されないんですね。まあバットはだって野球やるためですから。まあ確かに、それ以外ないっすよ、普通にバットは。あー、俺の銃なくなっちゃった。ラウルさんは何、どっかのあれ方、ギャングとか。いや、全然違います。あ、そうなんだ。はい、じゃあハングレでやってんだ。はい、今いろんなギャングに喧嘩売ってます。なんで。喧嘩売ってるわけじゃないんですけど、うん、まあ、ちょっとみんななんか僕をいじめてくるんで。なんで。わかんないっす。なんかなんでしょうね、ギャングだけど。好き。あ、まあ、ギャングっていいっすよね。でも優しいな、ギャングって。でもなんかあったかい。あったかい、うん、アットホームな職場だから、うちは。そうですよね、うん、そう思ってました。なんかそう思う、そう感じるなって。ギャングには入るつもりないの。まあ今後全然、まあこの町やっぱ征服するためにはやっぱり入ろうかなとは思ってますけど、まあ一旦今はやっぱり自分のやっぱ魅力がまだないんで、やっぱクラフトとかしてちょっとレベル上げていこうかなと思って。あ、クラフトしてレベルが上がったら魅力がじゃあ備わってくるってことで。そうですね、まあすごい魅力が多分もう両手に花みたいな状態になると思いますね、多分。あ、なるといいね。魅力上がんなかったな。まあ大丈夫ですね、全然そこは。そっか、はい、まあうん、頑張りや、じゃあ。じゃあ頑張りますね。うん、じゃあ頑張り。じゃあ頑張ります。うん。一旦、うん、一旦ね。一旦ね。
俺もギャングだけど一旦頑張って、じゃあ、ギャングの入るなりなんなり一旦ね、ありがとうございます。あ、連絡先、すいません、連絡先交換しましょうよ。来ていただけますか、ハンさんも。はい、何を、ありがとうございます。よし、覚えました、ありがとうございます。はい、はい、もしもし、よし、オッケー、オッケー、じゃあありがとうございました。お金、お金は、お金大丈夫、大丈夫、あ、大丈夫ですか、すいません、ありがとうございます。うい、こいつ迎えに行くか、そろそろ、 ありがとうございました、迎え行こう、うい、お疲れ、ラールさん、お疲れ様です、またね、はい、またお願いします。お久しぶり、寝る前に会った感じか、え、お久しぶりとか言ってちょっと間違えました、完全に忘れてください、びっくりした、失礼しました、こんな格好の人見たことないって、ない、ないと思った、なんか最近そういう人よく多いんだけどさ、知らない格好でさ近づいてきて久しぶりとか言う人多いんだよ、なんなんだみんな、ごめんね、熊のあれでね、熊のあれで勝ちやすいんだよ、もう今日ダメだ今日もう、で、ハンさんの連絡先をね、いただいておりません、これ、マルコ。送っただけだ。どうやったら送りつけられるんや。電話番号。電話番号。9399-9613-68。怖かった怖かった10万円しかない、10万円しかない、なんか逃げ終わってんな、あ、これ無理だ、これグニャグニャカーだ、ドリスモや、ちょっと滑るかもです、いろんなこと起きすぎやろ、なんやねん、あのヤバい半グレ、そもそもあっこにのっけてよかったんかな、トランクにお片付けした方がよかったんじゃないか、50万から始まってなんてことだ、全部入れて送金で6、3、6、8、合ってるかな、いや、これは10、100、1000、10万、100万、200万やね、あ、なんで、あ、わかりました、いつもやるやつね、はい、しまって送金で9399-9613-68、10、100、1000、10万、100万、バレてるんかな私、あ、これはず、これはズズさんや、私の電話番号を登録してくれてるかどうかで変わる、え、これがズズさんから昨日もらったお金、多分
誰だ、誰、たことないの、普通のおじさんみたいな。とりあえず無事です。体力持ってかれた。熱上がったかも。熱測るか。久しぶりにこんないろんなこと起きてるよ。測りまーす。やばくない？あ、重く刺さんや。よし。動揺しすぎてレギオンにプリズンの服のまま名前出してきてしまったからな。明日この町に目を覚ましてなかったら熱がめちゃくちゃ上がったと思ってください。こっから楽しい年末やのに。よし。やっても女の子が車ぶつけても怒ってなかったから多分大丈夫。お疲れ様です。マルコです。おかえり。大丈夫か？お前が生きてるか？無事です。もういろんなことありすぎて怖かった。ちょっと話してくれ、それ気になるぞ。ちょっとさ、その半グレの話とかもしたいねんけど暇してへんの？アイアンバーガーにいます、二人とも。あ、行っていい？どう？どうぞーい。失礼しました。お邪魔やったかな。あ、もう終わりや。終わりです。これもう絶対につながる。打ち上げ始まるかも。いや、でもワンチャンあれか、ハンさんとハンさんとワキオさんと何やったっけ、あの半グレの人ので太陽上がってるだけの可能性もまだある。まだまだ大丈夫。え、ねえ、1年ぶりなんよ。ちょっとなんか特別感感じてる。この熱が出るという体、スペシャルイベント、クリスマスみたいな気持ちになってる今。どうすんだ私寝ます。もう考えんのやめよう。おるよ。よっしゃ、お待ち遠さま。どうします、僕のオリジナルメニューちょっとクレームとかは一切受け付けないみたいな感じになったってなってますけど。メガネ入ってたよね。あー、じゃない方が好きだな。本日じゃない方、本日じゃない方、あれクリスマスメニューなんですよね。終わっちゃった。とりあえずまあ55で冬メニュー出しますね。はい、お願いします。クリスマスでええん言ったらクリスマスでもええんちゃうの？お客さんの気持ちに沿うのが、いや、クリスマスは終わりでいいかなって思ってる。一番の店員としてのプロ意識ちゃうの。もう終わりでええですやん。じゃあ僕のオリジナルじゃ出しますね。とりあえず元気やから一応前後ろ横狙い行きますけど、どうされます？後ろでじゃあお好きなタイミングで止めてください。はい、行きまーす。ガーッ、ちょっと行ってくるわな。大丈夫ですか？まだ削ります？まだ削りまーす。オッケーです。オッケーです。あ、重々だったか。これでほんじゃ55、これまた55渡して。これでいいか。これ丸刈りバーガーとバリカンシェイクです。僕のオリジナルです。
そうしちゃいましたね。5555で渡しちゃいました。間違えちゃった。じゃあディアンさん、これ20万円です。1個1万円なんで。すいません、ありがとうございます。また来てください。帽子めっちゃおしゃれです。ありがとうございます。いいな、なんかそういう風服、なんかいつもよりおしゃれや。最近ディアンさんあんな格好だよ。ありがとうございました。ただいま。キャップ乗ってるわ。なんでお客さん、マルちゃんよ、お座りください。めっちゃ心配したぞ。なんかギャングに詰められたみたいな話だったけど、魂抜けてない。魂抜けてるわ。ギリギリある。ある？ギリギリ。大丈夫か？大丈夫か？何があったの？なんか俺、なんかそもそも無線の報告もよく分かってなかったわ。私もよく分かんなかった、あの状況。というと、いや、ちょっと聞いてくださいよ。長か、えらい長かったよな。うん、人質おるかなと思って、うん、レギオン行ったら、うん、ハンさんが乗ってきて、アドミゲス？そう。なんか今日声ちっちゃい？いや、聞こえるよ。あ、聞こえる。俺の声やな。俺の声が。あ、そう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 。そう、で、それで、あの連れてはいけないですって言って、うん、言ったんやけど、いや大丈夫だよみたいな。あー、もうそう、ギャングがもう言ってきたわけだな。そうで、あの手錠を取りますって言ったら、うん、あの手錠を渡す、手錠も俺の渡すよ、もったいないからとか言って。いや、かんねえ。なんかあのそのハンさんのものがあるところまで運転して手錠をお預かりし、うん、うん、チェイスを見守られ、タイマンチェイスを、ミコダさんとのタイマンチェイスを見守られ、うん、捕まりプリズンまで迎えに来ていただき、至れり尽くせ。怖かった。しかもプリズンに超意味わからんやつおって、半グレで。誰、名前何やったっけ。待ってよ、連絡先交換してら。したんや。いや、一緒にな、ハンさんの車乗せてもらって帰ってきて。まあよかったやん。名前忘れたけど。なんか1年前にもおったんやで、1年前におったけど、そっからずっと寝てて、久しぶりに起きてきた。うわー、結構昔からの町にいる人か。そう。で、あの、とりあえず、今日初めてプリズンに入ったんですけど、手始めに警察ぶっ殺しましたって。やばない。で、それでなんかオールインの人に言われて、うん、やったみたいなことをちょっと匂わせてたり、なんかオールイン入ろうとしてるって感じなんじゃない？いや、なんかギャングに入るようなつもりも今はないって。え、なんか目指すはギャングやけど、なんか自分を高めたいみたいなことをハンさんには言ってた。あ、で、そのなんか結構尖ったハングレと一緒にハンさんの車に乗せていただき、レギオンまで帰り、うん、今に至るって感じなんやけど、うん、あの一個二人に相談があって、今のがご報告で、ミコダさんが私にオールインのアジトの場所ポロって教えてくれたんやけどさ、 PY の近くじゃないの？うん、そうそうそう。でもそれってそんなポンポ言っていいもんなんかな。俺、昨日ピコタさんに言われた。いや、そこでチェイス、そこの場所で俺カーチェイスのいいルートだと思ってやってたんだけど、そこマジでギャングのアジトだから聞いてた。言ってた、カイキさんがそこであのあれやってるって、チェイスやってるから言ったみたいにも言ってた。なんかアジトの場所ってさ、オールインが隠してないだけの可能性もあるけどさ、あんまなんかオープンにしてないイメージよ、これさ。いや、それはそうだね。まああそこはもうなんかわかんないけど、まああんま言っちゃダメなんじゃない？え、まああんまり広めたらあかんよね。まあ言う、うん、私から言うことはないけど、俺もなんか言われた、さ、ハングレ仲間に言っといた方がいいんじゃないって言われた、その三浦さんに、もしものことがあったら。そういう、そうだった。そう、なんかその PY の周辺でチェイスしない方がいいよ、あの辺ギャングのアジトあるからね、やったらわかるんやけど、
なんかそのオールインのアジトが PY の前のところにあるからそこは使わない方がいいよって結構具体的でなかなか、まあまあまあここだけの話だけどっていうつもりで言ってんじゃない。まあね、あーなるほど。なんかそこはなんかどういう感じなんかなって、なんかどう思うって行きたいなと思ったこと。まあ俺たちは知っといて他に言わんようにすればいいんじゃないか。みこたさん的にもかわいそうだし、それは俺たちのことを思って言ってくれてる部分もあるのかもしれない、まあ、警察官目線、まあ、でもあんま詰められてる姿見たくないかも、うん、優しいね小池さん。うん、ちょっとさすがにな。なるほどね。うん、たまにそういう気持ちの方向転換するよな一時期憎んどったけどな。まあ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 、了解、ありがとう。で、まあここで話すでいいんかな。まあ人来てないしね。え、か、うん、いいよいいよ。白川さん、ああの人と話して、うん、まあギャングにはまだ入ってないけど入る可能性はあるみたいな状況らしい、うん、なんか門叩いてるみたいな感じで聞いたけど。ああ、そんなん言ってた。うん、なんか白川さんはそういう状況らしくって、まあそこが彼にあかんかったら、うん、まあなんか普通に仲良くなったりもできそう、その半グレとして。ああ、なんかそういう、まあ、落ちたらって言い方したらあれだけど、まあね、うんうん、まあそこ入れんかったらってことやな。そう、まあなんか困ったら連絡してみたいな感じに今なってて、で割となんかいろいろ自分で銀行じゃないわ、コンビニやったり関西試してるっぽい。あ、今日教えたよさっきコンビニごと。あ、そうなん。あ、そうなん。うん、うん、なんかさっき教えた。電話来てその裏側のさガムの件、うん、そう、あここがレジ以外どうなってるんって聞かれて、あお返事した。そこの話もさっきしたわ、なんか電話かかってなるほどな。うん、なんかそんな感じと、あと一人半グレっぽいって思ってたけど半グレが確定した人が一人おって誰で、なんかメアリちゃん経由で私は話聞い名前聞いた人なんやけど、なんかどう、まあいいか、セイジさんって人。セイジ、そう、セイジさんっていうレギオにたまにおるお兄さんがおるんやけど、うん、でその人とちょっと話して、まあなんかその詳細はなんていうの、全部がどうっていうよりかは、なんかあっちはあっちで半グレの友達何人かおるみたいに言ってたから。あー、え、そうなんだ。そう、なんか多分うちら以外にも同じようなとこがある。あ、そうなんや。世界広。そう、広いな。いや知らんかった、この話したかったの。狭いと思ったけど広いな。なんならなんかこう会いたいよね。会いたいね。3とさ、あっちが3なんか4なんか分からんけど、2かもしれへんし、そう、なんかね顔合わせみたいのやりたいよなってちょっと思ったけど、その具体的な名前とか人数とかは聞いてないって感じ。ああ、まだね踏み込めてないね。そう、なんか半グレグループがあったらしいけど聞いたことあるって聞かれて、でまあなんか雰囲気的にギャングシティのことかなって思ったけど、あのうちらのさマジに来る前のハングレ軍団の話して終わった。そのハングレ狩りっていうのが起きるきっかけになったハングレグループがおるらしいっていう話だけして、その時は終わった。あ、ギャングシティの話は私からは伝えてない。でメアリーちゃんとかユキさんの、まあ、名前とか人数も出してないけど、そのハングレの友達とかと一緒に、まあ、おるって感じやねみたいな話はしたって感じ。ハングレ友達はおるけど、まあみたいな。そう、やっぱ距離詰めようと思ったら詰めれるなって感じ。うん、せやな。うん、ちょっと話はしてみたいな。おもろいよね。セイジさん、セイジさんってだけ名前は。モンジュ。モンジュ。兄さん、姉さんって言ってくる。そう。なんちゃらセイジさん、それともセイジさんっていう名前。なんちゃらセイジさん。モンジュセイジさん。モンジュセイジさん。いや知らないな。見たらわかりそうな気するけどな。うん。だからレギオンでよくいるなんかレギオコ界隈みたいな感じの人かな。いやそこまでやけどな。なんか一時期メカニックやってて、今はどうなんやろ。
論にいる人あんま知らなかったりとかする時あるから。人質にしたことありそうやけどな、雰囲気的に。マジ文中政治探してみるか。え、一回でも会ってみたらいいんじゃん。うん、あ、誰か来たわ。おや、あれ、あのギフさんじゃ。え、うん、何してんだい。いや、空いてるから来た。お話しようや。うん、そんな話すことはないけど。あれ、こんにちは。いらっしゃいませ。楽屋やってるから来たよ。メアリーさんもここで働いてんの。そうそうそう。あ、そうで、ちのさんお客さんとして来てくれて、またや、なんか喋ってた。そう。めっちゃ久しぶりに来た気がする。そんな、確かにそうか。いいっすよ。何する？今おすすめの冬セットありますで、うん、冬セットクリスマスじゃないんやん。ありますよ。クリスマスじゃないで、もうクリスマス終わったからな。え、冬セットうるさくない？冬セットで、うるさくない。お、じゃあ私も冬セット。そうね、じゃあチョコさん頼んだ。オッケー、ジュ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 でいいよ。私もありがとう。はいはい。こんな BGM なんだ、ここ。ここまったりしてるよ、 BGM マジで。昔からずっとこの BGM です。せっかくなんで座って。どうなん白川さん。あ、本当だ。何、元気？元気元気。ピワイおらんし。ピワイ、てか千代さんも最近いないね。いや、なんか解雇通告されてるからさ。え、そんなことある？え、異性解雇の話されやかった。あ、そういうことね。あ、そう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 。ピワイ結局どうなったん？なんかさ、どうなんかさ、潰れるのは決まってるけど、うん、いつかっていうのは決まってないくって、で潰れた暁にはあの雇う人もおるけど、その一回全員解雇っていう形になるって話されて、でいつっていうのはまだ誰もそのうちらは知らんくって、一般社員は知らんくって、でも体験今してる子がおったり、多分入った子とかがおんのかな。で新しく入ってるやん。なんだ、新しく入ったよ。森ルンルンさんは、うん、新しい会社も。あれ、白川さんが宇宙行った今。戻ってきた。戻ってきた。一応もう一回。うん。これチーズフォンデュバーガーと。うん。はいはいはい。もらいます。雪だるまポタージュでーす。ほー。かわいい。まるちゃん、まるちゃん。チーズフォンデュバーガーと。だるま、さあじゃ高いよ。服装、ありがとう。美味しそう。どうやろ。白川さんの横。うん。嘘あれやん。そっから行ける？行ける行ける。行け。行け。うん。危ない危ない危ない。俺今ええってなったんだけど。そんなことできるんだ。そんなことできるんだ。もうできるんだ。そう、一瞬俺魂抜けるわ。あ、了解。はい。百千万十万。え？え、森ルンルンさんのことは何なん？森ルンルンさんはあれだって、あのルンさんが作る新しい会社の方にも。毎度。なるほどな。うん。ありがとう。でしょ、あの、ちのさん的にはさ、うん、半グレだから、ルーさんの新しい会社はいけないから、うん、そうそうそう。まあ、いる意味ないみたいな感じになっ。いや、なんか、いる意味っていうか、うん、あまりにも状況わかんなすぎる状況で、うんうん、なんか、こう、おんのもしんどいな、みたいな。あー、そう。もうなんか、もう多分、半グレは受け入れへんやろうしね。あ、そうね。なんかそんな雰囲気ちゃう？そうそうそう。あ、でも、ルーさんの会社はダメだけど、藤子さんなら、うんうん。いけるんじゃない？そうね。なんかその、うん、どこまで、こう、うん、なんていう、進んでるか分かれへんけど、うん、分裂するみたいな話は聞いてて、うん。で、あるよな、もう、なんていう、ギャングみたいに、メカニックの店あるみたいにならん？あ、すごい数のそうなるよ、ね、多分メカニックが存在する街になるなっていう予感を感じてる。うん、
戦国時代ね。だからもう自分の将来どうなるんかなって感じやけど。じゃあ、うん、仕事ないよね多分。あ、ないな。まああのちょいちょい行ってはおるけどね、うん、なんかたまに顔出して、まあなんかその困ってる人おったら修理して、うん、自分の車も修理して、うん、でまあ外出るみたいな。あ、そんな感じなんだ。うん、さっきさ、うん、ATM で捕まったんだけど。どこの？何番だったかな、千番台のさ、うん、この海沿いのとこ。あー、結構町寄り？うん、町寄りだね。あ、なるほどな。うん、パトカー4人はすぐ来るんちゃうかな。来るんだ、警察4人も来たから。だいたいみんな上でやるね。あ、そうなんだ。うん、でもたまにその北署におる人とか、うん、来たりするから。なるほどね。だいたい上の ATM が引っこ抜かれてること多いね。街中で抜いてる人あんま見たことないな。あー、いや ATM なんかで捕まることないじゃん正直。どうなん？いや、うん、いや、まあそのなんか ATM でなんかあんま捕まえることないと言うとったけど、うん、それはあくまで遠いからなだけで。あー、そうなんだ。なんかあのドリル刺した時点で通知行くから、うん、ああだよねやっぱ、うん、で引っ張ってる間にやっぱそこまで現地が近かったら来るから、うん、そうね。むずいな。結構いろいろやってんねんね。そうね、エールノエルの近くの ATM も熱いなと思ってた。うん、開けやんのやった。そっか、いやむずいな、銀行強盗とか逃げれねえし。まあでも逃げれやんからやるみたいなとこない、うちら。まあまあ練習。そうそうそう、お金稼ぐっていう観点でいくとな、まあ、渋いけど。うん、捕まったとて言って、そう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 、うん、まあ、捕まってもプラスがまあこの今後ずっと続くかわからんからさ、ね、プラスのうちに。確かに確かに、美味しいうちに。そうそうそう、うん、てかメアリーさんは半グレな。はい、半グレです。半グレなんだ、うん、何が得意？得意分野？うん、やっぱり得意分野。やっぱりうるさ。こんにちは。どっか行って、うるさいって。わかりました、どっか行きます。あ、傷ついちゃった。心が弱いって。心弱すぎやろ、ちょっと。食い分野でもないなぁ、うん、なんか徐々に徐々にみたいな感じかな、その ATM にしても銀行にしても、まあ、なんかコンビニが、うん、コンビニがさ、なんかあの、うん、やる割にはなんかそんなにもらわれへんやん。いやマジでそう、めっちゃ渋すぎるからあんまやってなくて、でやるってなったら結局 ATM か銀行かになるから、まあそうだよね、うん、消去法やね、うん、得意どうこうより。あれさ、銀行ってさ、うん、あの同時にできる、それぞれ別の人ができる。あれやろ、じゃあさ、みんなで銀行、みんなで一斉にさ行ったらさ得なんじゃない？そやな、分散するかもね、うん、多分ギャングの人とかそういうことやってそう、うん、やるときは。あーなるほど、ね、あー確かに、それこそ自分のとこの大型と合わせたりするかもしれない。ああ、はいはい、はい。行けへんからね。そこがギャングの強いとこだよな。ねえ。そうね。いいね。まあ人質連れてたらある程度あれやけどな。その4台5台に追いかけられるっていう展開は一人でも回避はできるけど。うん。そうね。条件次第でね。アタックなしのタイマーもいけるっていけるし、それで私も負けてるから。アタックなしでも。タイマンは結構勝率高い。まさやな。なんかタイマン多いよね最近。なんか警察官がマジで少なくて、その一個一個の対応で。なんか警察もすんなり受け入れてくれる。うん。それしかないみたいな。ただやっぱそのなんかアタックなしって聞いたら、も
もういいやな、いいやな、行くぞ行くぞみたいな感じで来るから待って待って待って、もうちょっとこっちでスタートっていう主導権持っとかんと向こういきなりガーンって来るから。いやそうだね、それはそうだな。なんかいやちょっと相手ちょっといなんか嫌そうだよね、サブがアタック禁止、正直うん、てかアタック禁止以外になんかいいのあるの？ホイマン、アタック禁止、増援禁止、ヘリ禁止。でも、私あれしたで、クイズで対決したで。クイズで対決なんかそういう特殊枠もおるよな、ちょいちょい、うん、結構特殊なの、なんか警察官もちょっと興味、ちょっと心身になるイメージね。あー、なるほどね。まあ、人によってはなんか組む人と組まん人もおるけど、うん、それオッケーな人もおれば、でもそれは飲まれへんみたいな、うん、なんとも人間だからな。なんかあれ提案されたことある、あの警察側に一人で来てるから、あの打ち合いとかにするかみたいな。ああいいね、言われたことある、うん、なんか半グレって打ち合いすることないからいいね、それ練習になって。まあな、でも結局その提案してきた理由がトランクに他の警察入れてたからやったっていう。何それどういうこと？なんかトランクにそのもう一人警察入れて一人の顔してきて、うん、なんかあったらカバー来るってことか。そうそうそう、カバーできるように。うわうざそう。それは悪いな。寝てら、忙しそうやね。行ってきまーす。それはせこすぎやろ。え、まるちゃん買ったんそれ？うん、あの普通にチェイスで負けて、最近みこださんに買ってやんのよチェイスで、チェイス負けて、でそしたらなんか急に着信音が、なんかお兄ちゃん電話だよっていう着信音みたいな声が鳴り始めて、うん、お兄ちゃん電話鳴ってんぞみたいなことをみこださんに好きかって言ってたら、あのトランクからの声やったっていう、なんかそういうなんやろ、芸人みたいなことされた。警察も暇なんかな。なんか暇やったんやと思うわ、その時。銀行強盗サービスやってて、ちょっと銀行強盗代行サービス。何それ？そういうこと。え、なあ、またまたライブする？銀行強盗ライブするんだ。させられる可能性もある。何対抗サービスって？はい、行ってきまーす。行ってらー。明日の熊な、また。はい、何よ、本当に？さっき、さっきさ、もうだから起きたての頃に銀行強盗代行サービスなんか受けてて、会議さんが、で、銀行強盗してたライブで中継してて、うん、インスタなんてあるんだ。うん、フィクシーリンク、フィクシーリンク、面白そう。とこ、うん、でそれでなんかしててんけど、うん、警察来へんかったんよね。あー、そうだ。ほんでなんかアンチコメがめっちゃ来てそんな面白いことある？もう腰抜け、ここでやめんのかみたいな言われて、うん、だから第2弾行くんじゃ。なるほどな。またライブしそう。なんか50万円さ、うん、ネットショッピングでさ、うん、使っていいよって言われたら何買う？ネットショッピング？そう、50万。うん、パソコンかな。わかる、うん、あー、パソコンは硬いな。50万やもんな。うん、お釣りくるな、ちょっと多分。50万やったらでも何でも買えるくない？な、うん、言うてネットショップって何でも買えるやん、もう現代。買える。そうね、パソコンええな。パソコンか、やっぱり。うん、わかった、ありがとう。満場一致や。何をどうしたかによるけど、それ。え、もう二人とも犯罪しないの？やってんで。うん、やってる？やって、プリズン行って帰ってきたとこ。あ、そうなんだ。やって。あー、どうしようかな。私ちょっと、6時過ぎぐらいまでちょっと閉めてはやったから、ちょっとおとなしくしとった。あ、そうなんだ。もう終わったん？終わったね。おめでとう。やったやった。
何で指名手配になるの、ハングレが。銀行強盗、その、うん、私あれしなかった、変装しなかった。ああ、そうなんだ。うん。で、チェイスで買っちゃったから、それで、指名手配になって、みたいな。うん。でも、アルギフさん、ギャング入りはんの？ちょっとまだ保留って感じ。保留なんや。うん。もうはただいた。まあまあまあ。で保留って。そうそう。へえ。うん。あでもなんか逆になんか自分からどうですどうなったんですかとかって聞くと微妙かなって思って。確かに。そう、まあ、なんか保留にしといた方が可能性が、まあ、もしかしたらタイミングが、迷ってるんかもしれへんしな。そう。でな、あまりせかしてもな。そうそう。ってことで今は。プラプラ自由に一番そわそわする時期やん。まあでも正直もうなんかどうでもいいって言ったらあれだけど、まあどっちでもいいかなってな。あーもう、うん、腹くくって何日ぐらいなってんのそっから。でも3日ぐらい。ただ3日ぐらいか、うん、あじゃあ全然あるんだ。あるやろ。あるある、うん、クリスマスやったし。まあね、クリスマス忙しいからね。あ、そう、なんかさ、ギャングに入りたい理由とかあったの？でも入りたいと思ってない？おのおのあるんちゃうかな、うん、私、大型もやりたいし。わかる。うん、なんか大型面白いよ。ギャング、うん、憧れん。うん、わかるな。ハングレー止まりはね、考えてないんちゃうかな。なんかあの愉快なことをや、なんかこう自由にやりたいっていうんやったら、まあ半グレでもいいかもやけど、うん、まあそうじゃないんやったら別に入らん理由ない気がするな、この街。確かに畳狭いし、友達がギャング入ってもうたらまた一、ね、人やしな。寂しいな。なんでみんなそっち行った。なんでだろう。なんか今葛藤があるねん。おい、いやいや、いやこれめっちゃしょうもなくて何も面白くない話なんやけどさ、うん、1年以上ぶりにもともといた世界込みでね、1年以上ぶりに熱が出るっぽくってさ。熱が出る。え？スペシャルイベントみたいになってて、自分の中で、うん、これはどうしたらいいんだろうってなってる今。寝ろ。なんかまだ走れる、まだ走れるねんけどさ、なんか、うん、もう思い出せやんぐらい、なんかそういう時にどうするみたいなのもうなんか思い。カッコン糖飲む。あ、飲んだ。飲んだ？うん、それだけやった。ああ、じゃああとあとはもう上がるのを待つだけ。うん、そう、ちょっとなんかこうクリスマスの前みたいになってる今。うーん、あら、ワクワクしてんの？いや、なんかあれじゃない、1年ぶりとかやからさ、もうなんなら1年以上ぶりやから、いやどうしたもんかなと思って、もう病院も空いてないぞって。あー、そっか、もう空いてないか、明日からも空いてないか、やんな、多分もう年末年始、そう、年末年始を前にこうなって、なんか最悪その熱だけのことやったらロキソニンとかで一時的に落とすことはできるけど、なんか戦うっていうような風邪やったらいいけど、うん、なんかインフルとか、うん、それがいっちゃん怖い、それはまずいね。うん、だからちょっと変やね、テンションが。空いてるとことかあんのかな、うん、病院。でもなんか臨時っていうかいうのあるんじゃなかったっけ。ああ、お金払って、うん、そう見てください。うん、せやな、確かに夜間休業みたいな。そうっす。よーし、うん、リベンジしてこ。何 ATM？ ATM？ そう、北でやった方がいいよ、北で。うん、北でやるよ、じゃあ。うん、絶対北の方
はいいよ。あんなに来ると思わなかった。ね、そんな4台も来んねんな。暇やったんやで。でも今日警察多いし、あれちゃう？大型？うん、大型やるんじゃん、言うて。だから結局タイミングだよね。そうそう、その情報をうちらは得られへんからさ。そうやねんな、いつっていうのがわからんから。じゃあ、お疲れ様。うん、またねー。はい、毎度ー。いやー、あのさ、うん。熱あるとこ申し訳ないねんけど。あ、うん、いくらでも。あれはあの、せいじさんの話どうやった？あ、あれ、めやりちゃん気使って、その、せいじさんのお友達が。もうほんまに知らんねん、誰か。え、その友達っていうのは気使って言ったわけじゃないん？え、どういうこと？めやりちゃん、そう、せいじさんの友達が薬願望があるみたいに言ってたやん。うん。それは、別にメアリーちゃんの配慮じゃなくて、ほんまにそういう風に聞いた。うん。なるほどね。あの、せいじさん自身の話やったって。は？嘘やろ？で、あの、半グレなったばっかりやから、うん、なんかどこまでやってよくって何やったらあかんのかっていうのもわからんから、その、一通り聞いたみたいな。あー、そういうことか。って言ってた。あー、そっかそっか。そで、うん、その、こっちはこっちでまあ友達とやったりしてるみたいなこと言ってて、まあ、でもそれぐらいかな。あ、ほんま？なんか話長なった言っとったからさ。なんか何の話したっけ？あれ酔っ払いか？酔っ払いマルコだ。うん、シラフやでもここうんずっとシラフあの忘年会の反省を生かしてはい。シラフでやらせてもらってます。はい。え、そう、せいじさんが薬作るのに興味あったってことやな。まあなんかその情報として知りたかったみたいな、やっていいことなんかあかんのかもわからんから。うん。まあでもその時ダメって言ってからしないから。そう。うん、やってへん。ち、他になんかやったらあかんラインってどんなんなんかなみたいな、うんうん、言われたのと、あと、割と初心者。ばっかりって言ってた、せいじさんの周りは。あ、そうなん？そう、やからこう、なんだよ、手探りでやってるみたいな。あ、銀行かぶったりしたら、ギャングの人っぽかったらもう譲った方がいいし、みたいな話して。うんうんうん。薬は手出さん方がいいのと、なんか手出したやつがおるっていう噂みたいの回ってるから、うん、今はとこに気をつけた方がいい気する、みたいな話して。うん。あの、ああ、え、どう思う？そのせいじさんとこと一回、いや、会いたいよね。いや、してみたい、個人的には。うん、なんか気になる。別にあっちが求めてるかどうかでも変わってくるけど、うん、なんか合流してもいいまであると思う。やんな、こちらとしては。うん、だいぶいろいろやりやすくなりそうやな気もするし、うん、情報共有できた方がね。ね、あっちもあっちでさ、その新人ハングレばっかりなんやったらね、うん、メリットもあるやろうし、こっちとつるめ。せやんな、一回聞いてみる、それ。な、電話してみるか今。うん、あともう一つ、うん、さ、大輝さんが、うん、あのお母さんをうちに入れてもええんちゃうかみたいな。私もな、お母さんな、メアリーちゃんと言ってたもんな。お母さんが望むんやったら追ってほしいよね。そうそう、まるちゃんとそれを話しててっていうのは言ったんよ。うん、で言ったらお母さんにしたら、言ったら拠点が一個増えるわけやから、多分なんやろ、悪いことではない。うん、なんか楽しそうやったしね。うん、で大輝さん自身が、うん、なんかめっちゃなんかお母さんと馬が合うらしくて意外や、大輝さんが懐いてる。へえ、珍しい。うん、でまあ薬の件も言ったんよ。うん、持ってたしっていうの、あ、そういうのなんかみたいあったなみたいな感じだって。まあその辺の話ちゃんとしたら、うん、あの入れるじゃないけど、まあしてもいいんちゃうっていう話を、うんうん、だからもうお母さん来たらまたその話しようか。せやね。うん、あピラな、あピラのあれってことか。あれでもおらん、あれやで、あのインスタ、あれピクセルリンクみたいなやつやろ。うん、
この山田海輝が今ライブしてるね。あ、自動で出てくる。あ、出てきた。音量大丈夫かな。ちょっと何のことかわかんないですけど、音量に繊細な人は気をつけてください。いきます。音めっちゃでかい。でかいよな。でかい。ちょっと下げるか。下げられんねん。ん？あ、ちっちゃい。え、今喋ってる？なんかちょこちょこ音を途切れるから、ちょっとそのために再起動じゃないけどしな。止まってない。何回もやったらいける、うん、あれや、音切ってるからや、私がスマホの音切ってる。あ、あれ、あれ、そう、あとさ、ニートちゃんの件。なんで？ごめん、ちょっと海輝さんでかすぎて大きい声。音ホイロン私。あ、何回もね、消して、うん、つけて消してつけてってやったらいつか入る。なるほどな。うん、そんななんか当たり引くみたいな感じなんや。そうそうそう。当たり。なんかこれ不安定な。ちょっと入った。なんか不安定よね。そうやねん。お入らんわ。いや。ちょっと入らへん。ね。ノリノリやん。そういう路線で生きていくことにしたんやな。音入ってる？入ってるっぽいな。うん。何ちんたらしてんねなんか出てってない？ん？出てってないなんか。誰が？海輝さん。え？あ、ここから？なんか銀行があれまた入ってった。な、何してんのこの人？あ？歪んでんのかな？ライブ終了した。なんかやりながらやとできひんのかな？え、でもやっとったで最初。おお、あ、言ってたなさっき。うん。ステージさんおらず。おらず？うん。来てない。高木おらず、車返してもらってないよ高木に。ああ、そんまや、返してもらわな。せやねん。で、あに、あ、まだ見てる？まだやってる？なんか今終わったからさ、うん、またやらんかな。なるほどね。あのニートちゃんの件ないけどさ、うんうん、今この状況ニートちゃん入って合流しづらすぎるやん。確かに。やろ、あまりにもかわいそうやからさ、うん、あのやっぱりダークチャットで人と一応報告みたいのした方がいいなと思ってて。でギャン、どう説明するってこと？ん？あの無線変わったとかさ。あー、そういうことね。そう、
今入ってもないやんな、どこにも多分。え、てかダークチャットに入ってたっけ？入ってないと思う。入れたか？え、入れたっけ？あれ？これメンバーどこで見んの？見られへんか？なんかメンバー出てけへんの？あ、でも入ってない。高木まで出ちゃう。から一回このギャンケン消して、うん、また作って。そうやね。うん。っていうのはした方がいいんかなって。で、無線変えるときは一応ここで報告して入れるようにする。か、なんていうん。別にグループのって感じじゃないんやったら、一回グループ、無線抜けてるって報告入れるとか。ダークチャットもうちょっと活用した方が。そうやね。優しいなと思った。ヤンケン2作ります。お。え？あ、ヤンケン2で入ってもらった方がいいんか。で、サイキさんとダークチャット、ニートちゃんにも参加したいの？うん、出た。もうニートちゃんはジョインでいいって話やったもんね。ジョイン？あのギャンケンメンバーでいいって話になったよな。鍵も渡したやんな。う, ね、うん、うん、渡した渡した。まあネマちゃん、だって、うん、あれじゃお母さんとも会ってないし、高木くんとも会ってないやろ。なんかあまりにも取り残されてんのかわいそうやなって思って。そうやな、連絡を。一応ダークチャットのあれは送った、カイキさんとニートちゃん。うん、ネマちゃんどうするべきなんやろうな。いやでもネマちゃんだってもうだってあれやろ、行くやろ。うん、ってなったら、あらダークチャットはいいか。まあお部屋は下だけ置いといて上、うん、そのなんかギャンケン2の方には入れんかったらいいんだ。うん、そうするか。どうしよう。部屋のゼロスタッシュ自由に使用してオッケー。後から同じものを補充してください。一番右のスタッシュの下の方だけ使わせてもらってるわ。なんかあれやんな、触らないスタッシュあるよな。で、白だけやろ。左？白、白スタッシュだけ。どれやっけ？3つあるやんな。そう、3つある。なんか一応左やった気がするけどな。左な気がする。ギャンケンにこんなもんか。でこのギャンケンにあの合流できたらいいなっていうのが、まあできるか分かんねへんけど、その政治さんにちょっと話してみれたらいいなっていうのと、そうやね、あとお母さん。お母さん起きてないんかな。あ、起きてへんわ。起きてへん。年末だったらあれかな、みんな、うん、なかなか起きへんかもしれん。こんな気するな。うん、まあそんなもんか。で、あとはそのよくわからん人がおったよっていう報告と、そんなもんかな。1年ぶりに起きてきたって、それからまめに起きてくるんやったらあれやけどな。ね、まあでもなんか結構野望でかそう。新しいタイプな気がする。名前誰やっけな。出てけ。あれ、おらん。交換したかな。まあ、また思い出したら言うわ。うん。まあそんなもんかな、とりあえず。なのでまた連絡ついたら意見聞いてみるわ。うん、ありが
がとう。おお、こちらも。気になるな、その、そら、ハングレー増えるんやったら、ちょっと心強いけど。ね、なんか、うん。おった方がおもろいよな。おもろいな。うん。基本的に無線、まあ、お母さんに連絡ついたら、うん、どうしようね。なんか一回変えてもいいけどな。なんかあれちゃう、いろいろややこない。ああ、今日は 0.15 にするってこと。あ、なんていう、もう全員その辺の連絡とかが滞りなく済んだら、うん、もう、うん、0.2525 で統一するとか。うん、そうやね。0.35 にするとか。うんうんうん。ね。そういう感じでいこう。そうやね。うん、ああ、そうしよう。とりあえず連絡やな。うん、オッケー。ほんなら。まあ、ちょっと起きれるかわからんけど。大丈夫か？値段はええんちゃうか？まあ、せやな。なんかチェイスしても負けそう。うん。今の状態はな。うん。まあ、でも、言うて元気やからな。ただ、なんかその。今、なんか、熱の予感変になってるだけ。うん、その気はある。また元気に明日も会えることを願って。お前で。寝るわ。寝やんかも。いや寝てくれ寝てくれ。なんか。寝るの大事。ゆっくりするわ。うん。ありがとう。うん、ありがとうね。ほなねー。ほなねー。まあ一通りとりあえず大丈夫。あとは多分今日はずさんが出る日なので、そこだけ気をつけた方がいいのと、ツーリスモに尻尾つけたいな。なんかいろんな人がね、いろんな人が存在してることを知れたのはうちらにとってでかい。あ、ちょっと待って、やばい今日。珍しい。どうした？あ、もしもし。お疲れ。お疲れ。今日さ、うん、0時以降ってまだ起きてる？なんか起きてるかもやしぐらい、起きてられるけどぐらいの、ね。どうした？今、ピラと、うん、ゼニーと、うん、俺とマルコの4人で、うん、忘年会したくて、今日したいね。0時以降起きてたらやらないっていう話をさっきピラにしたら、うん、チンピラはいけるって言ってゼニカタに連絡しとくって言ってた。ああ、オッケー、起きてたら行くわ。頑張って起きる、うん、一応さ、ダークチャットで昔の番号と同じ1515、うん、でダークチャット入っとって。オッケー、了解。はい、ありがとう。いいよ。寝れない理由が寝れない理由ができてしまったんじゃないか。その時間になったら起きるというのも手としてはある。でもそのいいんじゃない、あの力の限りって。どうやっても年末は来るねんからさ、今この瞬間を今この瞬間を楽しむしかない。お酒は頑張ってやめときたいな。おお、あら、まるちゃん、こんにちは。テキーラズンバックだよ。あー、お久しぶり。久しぶり。こんなにいい車乗っちゃって。へへ、早いんじゃないの。早い、早いけど、うん、お尻ブンブンでしょ、うん、今、うん、そう、雪で踏み回されるからめっちゃ難しい。何してんの？あ、マルちゃんってちょっとグレーだっけ？お、お、ハンの。ハンのグレコ。ハンのグレコ。ちょっと待ってろね。私今から人質になるんだ。え、誰の？え、あそこにいるね、私の友達のゴンゾーっていうジジイがいいんだけど。うん。あれが今初めてのね、宝石やるんだ。ハングレってことか。そうだね。挨拶しに行ってもいいかな？いいよいいよ、ただよ、ものすごいシャイだから、人見知りだからそうなんや。そうそうそう、へぇ、ちょっとよかったら話しかけて。本蔵、
もかっこいい。こんにちは。こんにちは。こんにちは。お邪魔します。ああ出ちゃった。おじいさん。さ、俺ディーラーもやってるから。あったかそうやけど寒そうですね服装。そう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 。室内はあったかいからねとっても。なんかあの。救急隊も結構頑張ればね。そこのお姉さんにはお世話になってます。一気には増えないけど結構もらえてると思うな。どれだ。お兄さんか。お兄さん的なお姉さん的な。はっきりしないんだねテキーラ君は。ねえ、え、長いお付き合いなんですか。ああそうだね、昔からの知り合いでね。そうなんや。なんか。ただじゃあゴンドゴンゾって言います。おじいさんやってます。ああ。テキーラ君。テキーラ君。でも直してもらえるかも。鉄夫さんやから。大丈夫？何があった？いや何があったじゃあ。直せ直せ今どうだ？テキーラ君。あ出勤してないわ。すまないと思ってる。本当にすまないと思ってる。すまない。いいや。ごめんね。お前絶対にこの前で大丈夫だったからいけると思っただろ。思った。ごめんな。いいんだよ。大丈夫大丈夫。俺ここで救急隊来るまで見つめてるから。うん、こっちに来るまで見つめてるわ。恥ずかしい話だよ、本当に。ごめんな。しかもこの人確信犯だからね。確信犯だから、この人。あでしかも救急隊なんだよ、この人。ね、なんか直せるからやったんかと思ったら。ね、直せるんだろうなと思ったら。いつもの感じなら大丈夫かなって思ったら倒れちゃった。あれこれ倒れるんだ。へえ。あれね。前ちょっと遊んでた時はな、大丈夫だったね。そうだよね。でもほら見て、ちゃんと壊れてるあれ。何が？あ、本当だ。コッパみじんになってる。前壊れなかったのに。ダメだ。これ二度とやっちゃダメだよ。ちゃんと戻そう、これから。これからはちゃんと戻そう。よかった。ちょいちょい爆発してんの、こういう音やったんか。そうそう。エソ君がね、ちゃんと分かってくれただけいいよ。すみません、勉強になりました。本当に危ないんだなって。鉄道さん、レースとかないの？レースは今日やりたいなって。ああ、別にレース前じゃなかったんや。あ、全然全然、ただっさっき、今起きてきたんだよね。あ、鉄道くん、救急隊の前に来ちゃったから、呼んでもらっていい？救急隊、大丈夫って。あ、大丈夫、大丈夫、呼んでないから大丈夫。俺呼んじゃった、俺呼んじゃった。あ、本当？オッケーオッケー。ごめんな、ケンちゃんやってもらっていい？うん、いいよいいよ。鉄道のせいです。はい、僕のせいです。僕に請求をください。あ、請求いいよ、大丈夫、俺大丈夫。あ、本当に、本当に僕に請求をください。僕が破壊したんです、この男を。この男を僕が破壊したんです。起こしたらいいんじゃないですか。あ、じゃあ俺今出勤してないから起こせないんだよ。あ、大丈夫、救急隊行っとくわ。はい。おはよう。大丈夫、おはよう。おはよう。あ、すまん、もう個人医の人、間違えちゃったみたい。間違えちゃったみたいだから。OK、了解。うん、ごめん、俺が。ちゃん、保管しちゃった。プレイヤー殺人しちゃった。え？フリーズ、今から。俺が実験中。行こうかな。ヒさん、悪い人？おじさん、ちょっと悪い人だよ。いつもの。もう、ずっと悪いことしてる人？いつもの。最近だね。最近なんや。ギャングの人？大事にするんだぞ。ギャングではないよ。ギャングではないんだ。あ、俺か。フリーの悪い人だよ。私も。え、悪い人なんだね。うん、ハングレ仲間やな。仲間だね。うん。あ、テキーラ君が治んだ。あ、うっかずした。そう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 ね。ありがとう。どこ行くの今から？今から宝石に行くんだ、ね、宝石行くんだ、うん、いいね。初めて、おじいさんの初めてよ。おじいさん、おじいさん初めてなんだ、うん、成功するといいね。ああもう緊張でね、震えちゃうよ、なんだか体が。寒くてやと思うけどな。あ、寒くてなのかな、これは。上着、うん、ずっと震えてるんだ今日ね。ほなまたね。よかったね、治って。まあ、よかったよかった。あ、おじいさんみたいになっちゃって、テキーラ君も、
勝てない。勝てない。じゃあマルコ行きまーす。またねー。うん、またねー。皆さん頑張ってー。いやその無線つないでたね二人以外とそのジンバックさん以外と無線つないでたってことは何かとつながってるんやろうなそのお友達が何なんか分からんけどいやどうしようかな12時かあ、寝てもいいな。寝たら多分元気になっていける気がする。で、起きれたら衛星つける作戦でいくわ。多分今日より明日の方がぶち上がってると思うから。このような作戦でいきます。あと尻尾つけてからお布団行くわ。うん、ほな。ありがとうございました。あ、このタイミングやし、レイドしようかな。メアリーちゃんのところに行ってらっしゃいしていい？行ってもおる人もおるかもやけど。メアリーちゃん役のめぐみちゃんのところに。レイドします。で、ただあれがその私が知ってるけどメアリちゃんが知らんこともあるやろうし、なんかその辺の配慮はもう皆さん大丈夫やと思うけどよろしくお願いします。メアリちゃんの衛星をお楽しみいただけるとありがたいです。ほんならとりあえず行ってきます。おやすみ。準備していただき、そのうち出発いたしまーす。お疲れー。あー、ここに来てたー。いってらっしゃいー。